です。土曜日です。ただいま7時45分。次は赤福提供味のトラベルプレゼントです。はい、なんかベカコウさんがここへ来た途端にミキちゃんが急に笑い出しましてね、やっぱり惚れてるんじゃないですか。いや、それはないでしょう。いやいや、おかしいですか。それでは味のトラベル、はい、まずはがきをどうぞ。まずこれでございますが、はい、高槻市にお住まいの、これは外戸口、下戸口さんとお読みするんでしょうか、悦子さんでございますけれども、はい、毎週毎週ハガキを出していますが、なかなか当たりませんね。ごめんなさい。今日はジャンボ宝くじも発表でしたが、結局ダメでした。僕も買ったんですけどね、ダメでしたね。一攫千金を夢見たんですが、でも皆さんの美味しそうに食べている顔、そして街の様子を拝見していると、はい、自分ももう行ってるような気持ちになって、一日中幸せな気持ちで過ごせますという。なるほど。こういうお便りいただくと、見ただけでそういう。ともちゃんで、ね、ありがたいですね。もうたくさんのおはがきを寄せていただいているんで、ね、もう当選する方ほんのわずかなんでね、申し訳ないんですけども。もうほんと濃いお便りいただきありがたい。もう私なんか言っただけでもそれ味わってくる。そう、まるであの浜村淳さんの映画紹介みたいな。まあ、あの人の話聞いただけで映画みたいな気になると同じでございます。こういう心意気に私は打たれましたので、はい、トラベルコーツ、はい、旅の時計を送らせていただきたいと思います。お便りどうもありがとうございました。ありがとうございました。さて今週はですね、はい、お約束通り、紫ともちゃん雪組の大先輩でございます、ね、あの右は夏子さんとともにですね、純子が、純子が、そう、あの純子さんというね、はい、通称でございましたけども、右は夏子さんと一緒に京都に行ってまいりました。早速ご覧いただきましょう。こちらです。何かあったんじゃないですか。何もありません。早く、はい、まあちょっと一足早かったんですけども、京都のもみじ紅葉を訪ねて行ってまいりました。まだ紅葉はしてないですが、ちょっと早いですけどもね、うん、やや紅葉ですか。そうですね、はい、右側さんとお呼びするのがいいのか、夏子さんとお呼びするのか、純子さんとお呼びするのか、まずそれから。本当に本名がね、純子ですので、はい、まあ、純子って聞くの、聞く方が慣れてるんですけども、じゃあでも右輪さんで、右輪さんですか。今何呼び捨てにしましたね、純子なんて。ちょっとついよたれが出ちゃった。ごめんなさい。あのこの味のトラベルプレゼントにね、はい、宝塚の OG の方が出演していただくのは、はい、右輪さんが第一号で、光栄でございます。私も本当にここはね、うん、京都の満州院、満州院っていうんですか、あの紅葉のすごく綺麗なとこなんです ね。もう少ししたらね、赤くなるんですよね。京都なんか割とよくいらっしゃる方ですか。いや、宝塚の頃はね、近いからね、はい、あの同級生に京都の人見ましたからね、お家に遊びに行ったり したんですけど、今はちょっとあんまり機会がなくて。いや、久しぶりにこういう、ね、静かな緑のところで、今日はデートの方、一つ役不足ですいませんが、とんでもございません。というわけで訪れましたのは、はい、京都は左京区のですね、満州院というお寺でございました。はい、伝教大師最澄さんが開いたお寺というところでございました。あの紅葉がね、綺麗、はい、お庭も綺麗なんですね。庭が、はい、もうつくつく帽子が行さん泣いてますよ。ねえ、もう空き家のにこのつくつく帽子がもう泣き止んだら、もうこの辺のね、紅葉が綺麗になるんでしょうね。あのその紅葉が紅葉するときにはもう何も泣かない、どうでしょう ね。あのやっぱり秋の虫が鳴いてくれると思いますけど、うん、でもいいですね。あのこういうとこなかなか来る機会がないから、どうですか、ほっとしますね。こういう枯山水をね、うん、こういうお庭で、うん、でもたまにはやっぱりこういうところに来るのはいいね。なんかせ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 かするところでね、仕事をしてることが多いから、東京でね、いろんなそういう舞台とか、うん、ラジオとかテレビの仕事してだんだんキッキしてくる、ね、顔ずり上がってくるんですけど、ここへ来たらなんか目が下がるというかね。まあ、あのこの夏は右輪さんはあのニューヨークの方に行かれましてね、あの英語の勉強したり、タップダンスを勉強したりで、あの新宿の方へ、東京帰ってからはいろいろショータイムなんていうご自分のショーを開いたりして、もう忙しく日々を過ごして、ほっとこうね、こういう綺麗な、そうお庭と、しかも案内するのは私という感じで、それがいかんだ。いやいや、役不足や。役不足ですから。おらんかったかいな。いや、まあでもね、なかなかええもんでしょう。こういう緑のね、汚れのないところにあんたがおるってのは、またそれですけども。それではまたすぐ近くのですね、今度はあの石山禅院という、これもあの比叡山延暦寺の塔頭なんですけども、一度ね、あのトラベルプレゼントの頃もここちょっとちらっとご紹介したことあるんですけども、こちらもあの、もう林さんですか、これはお猿さんです。お猿さん。あのここはですね、あの京都御所の表鬼門に位置してましてね、で、あの厄除けのね、お猿さんがいてはるわけなんですね。まあここもちょっと紅葉紅葉には早かったんですけどもね。というわけで、まあ2人でことのね、目の正月させてもらいましたな。お正月、目の正月、目の保養でございました。そして、はい、
お腹を空かせてですね、この平八茶屋というところに行ってまいりましたけども、地図をご覧いただきましょうかね、白川通りとですね、はい、それからまあ言えばあの鴨川の上流の高野川の間に挟まれたようなところ、はい、平八茶屋がございます。このすぐ隣にあの若狭街道というね、山陰に通じる街道があったわけで、今もあるんですけども、はい、その名前から取りました若狭懐石というものをですね、二人で食べてきました、皆さんにそれを召し上がっていただこうと思います。早速ご覧いただきましょう。若狭懐石、はい、さあ平八茶屋着きましたよ。いよいよ、ね、珍しいです、ね、これね、なんかの重要文化財ですって、この門が、ね、面白いですね。すごい形してる。あ、お庭も綺麗ですよ。この平八茶屋というのはもう、はい、とにかく、あ、これも高野川がね、もう本当お庭にあるみたいな感じでね、流れてる綺麗なところでございまして、400年の伝統があるんです。これが若狭懐石の前お膳でございますけどもね、早速、はい、お料理をご紹介したいと思いますが、一品一品ご覧いただきましょう。まずこれがですね、うん、若狭甘鯛でございます。グジですね、若狭グジの細作り2杯酢でいただくというね、うん、でこれでまあちょっとあのお酒なんかをいただきましてですね、はい、まあこれまあ 前菜みたいなもの、お椀に、これはですね、お味噌仕立て、小芋とか焼きナスが入っておりまして、白味噌とね赤味噌の合わせ味噌でございますけど、はい、さっぱりしておりまして、お、まったけ、これが煮物でございます。銀杏新醤に生湯葉、そして季節の松茸、こちらはですね焼き物でございます。カマスの緑焼きと言いました、あれは枝豆とねとろろ上に乗っておる、はい、すりつぶして、すりつぶしてカマスに、でこれが八寸でございますね、いろんなものついてますね、いろいろあります。全部これはですね、あのイガグリがあるでしょ、あれ全部もう食べられるというね、なんか食べられるもんですね。あの中で食べられないのはあの葉っぱだけ、緑の葉っぱだけ、栗がぎょうさん、季節を彩りました。そしてこれが揚げ物、グジの丹波蒸しではなかった、町笠揚げでしょ。失礼しました。しっかりしてないから、しっかりしてあんたが食べてきたよ。そうなんです。でこれが土瓶蒸しですね、はい、はい、これも松茸が入っておりました。やっぱり松茸、やっぱりアップにしたくなりますね。なんと言いましても、はい、香りがしてきそうですね、本当にね、うん、これなんかはあの何でございます。そのもんです。そのものよく分かりました。書いてあるぞ。これが麦飯とろろ。これも昔から有名なところでございました。あのなんかもうすごく歴史のあるお店だそうですね。そうですね、400年が続いておりますので。400年その頃からいらっしゃるんですか。ちょっとそれにしてはもうあれ若すぎるではありませんか。私たちいいのかしら、こういう姿で、あ、こういうあのなんか言って、別にあのネクタイなんか締めてこなきゃいけないってことはないんですか。そんなことはらしいんですけどね、はい、あ、じゃあずっとあのその400年からこういう若狭懐石っていうんですか、はい、やってらっしゃったんですか。あの400年のその一番初めはこの通りが若狭街道でしたのでね、はい、昔あの旅人がここをずっと通ってきた時に、あのとろろと麦ご飯言って麦飯じゃや言うてましてね、はあ、それでとろろと麦ご飯食べて、まあ、旅支度を直して都へ入ったというちょうどここ入り口やったんですね。 あえて聞くんですけども、これは仕事上僕の、あの三岩さんの好きなタイプの男性というか、その理想というか、もう分からへんわ今となっては。あ、でもかつてはこうパチッとしたこういうそういう像があったわけですか。像ない、キリンぐらいや。もう首の長い人がいる。でも実際どうなんですか。ちょっとこれちょっと聞いておきたいんです。あの本当につまりね、男役ずっと、これは出会いとインスピレーション、これしかない。ああそうか、そう思います。もう形とかね、なんかそういうこと全然関係ないと思う。やっぱりお互いに感じ合うものと違うかな。はい、はい、あの例えばじゃあ僕みたいなのは例えばどういう部類になるわけですか。部類、だってお仕事の朝日放送の、はい、あのアナウンサーの人やなっていう。それだけですか。それで頑張ってやって、はい、あのいい心で、あのいい心で、いい仕事しようと思って、それで、はい、奥様とお子様大事にして、はい、家庭を守っていい仕事したいなっていう感じがします、はい、ありがとうございます。いや宮田さん、だいぶあのなんて言いますか、苦労してお答えいただいてるということがありありと見えますね。奥様と家庭をちゃんと守りなさい。そうです、守ってますよちゃんと。大体本来私ね、これ新岩さんと私が行くはずやったんや。あ、本当に。ところがあんたダメだいうことになって。それはやっぱ危険ですもん。いや、あの人俺の惚れてるらしいね。いや、そんなこと。前ね、飲みに行ってたとこ、偶然雨の日だ、あの人が車で通りかかりはって窓開けて、ええ、かくさんじゃないですか、あ、ほら新岩さん傘貸してくれはりまして。ちょっとあんた女が男に傘貸せまへんねん。その傘も捨てたかったん違いますか。
憎たらしやっちゃなこの野郎。いや、まあ、とにかくね、はい、私もあの新岩さんとは一度ラジオでお仕事したことあるんですけども、こうやってテレビのお仕事はですね、初めてで、もう気さくなね、やっぱり大姉子という感じがしましてね、大先輩の、どうでもなく久しぶりの大先輩、もうお会いしたことはないんですけど、本当に尊敬しているんです。やっぱりあの男役さんですけども、はい、僕はあのスカート姿っていうの初めて見ましたけども、なかなかねこの姿、そうだろう、センスがよくって似合ってらっしゃってね、女らしくて、はい、新岩さんサインありがとうございました。これで何気なんですか。というわけで今週の味のトラベルプレゼントはですね、はい、満州院石山禅院と京都のちょっと隠れたもみじの名所を新岩夏子さんと歩いてきました。10月の半ばから11月にかけましてがもみじも見頃です。目の保養の後は洛北の平八茶屋で一服、お腹目姿の行き届いたサービスと心のこもった若さ解析の一品一品に舌鼓を打っていただきましょうね。この平八茶屋の若さ解析に5組10名様をご招待でございます。宛先応募要領ともちゃんお願いします。